販業者のご利用のお客様にお知らせいたします。ただいま、車両と線路の点検が終了し、まもなく運転再開いたします。順次運転再開となります。ご利用のお客様は車内でお待ちください。また今、電車の電車は大変車内混雑しております。元の電車には分かれてご利用してください。お客様はご理解とご協力をお願いいたします。大和路快速奈良行きは1番乗り場から発車します。約27分遅れて運転をしております。到着まで約3分です。ご迷惑をおかけしますが、しばらくお待ちください。
電車は8両で到着します。足元、白色三角印、1番から8番で2列に並んでお待ちください。停車駅は福島、西九条、弁天町、大正、新年宮、天王寺、久宝寺、王子から各駅です。この電車には女性専用車の設定はございません。The Yamatoji Rapid Service departing at 12:43